And a quick reminder today that parking in the area around the stadium is strictly forbidden. Please use parking provided by the club or any other paid parking facilities in the area.ついに初戦を迎えましたこのコンペティション。90分後に笑うのは果たしてどちらか。注目の一戦です。この時間はビファーレン長崎対ジェフユナイテッド千葉、こちらの一戦をお楽しみいただきます。本日のゲームはイースカロールスタジアムで行われます。今夜の天気は晴れ、いいコンディションの中このゲームを迎えた両チームです。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。長崎はこの試合 4-4-2 というシステムで立ち上がりから臨んでいます。非常にバランスの良いシステムですよね、はい、横一列フラットに、まあ、ブロックを作ることによってサイドからの攻撃がやりやすくなりますよね。まあ、これに対して同じ 4-4-2 でも中央にダイヤモンドができる 4-3-1-2 のシステムがありますよね、はい、まあ、これも中央に預けてサイドバックがオーバーラップするパターンが非常に多くなってきますよね。今やサイドバックは守備だけでないんですね。そうですよね。ただそこが上がった時ディフェンスライン全体がその空いたサイドにスライドして人数をカバーする必要がありますよね、はい、まあ、ディフェンス陣は特に気をつけなければいけないですよね。まあ、そのあたりも含めて各ポジションごと役割が明確なシステムと言えますよね。なるほど。長崎のキックオフでスタート。ビファーレン長崎対ジェフユナイテッド千葉、サイドを紹介です。左から右に長崎、反対側右のエンドからがジェフとなります。新井、高橋、もう一度組み立てます。小林、起きましたよ。自分で行く、ボックス内上げる、危ないシーンでしたがクリアの対応。いいでしょう、攻守の切り替え。エディガルジュニオ抜いた。さあクリスティアーノ、さあ勝負、シュート、来た、先制、長崎。得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。そうですね、やっぱり後ろがしっかりしているので奪ってからの攻撃がスムーズにつながりますよね。守備あってのカウンターっていうのが選手に浸透しますよね。ナンバー11、
さあ長崎、早くも1点先制と幸先いいですね。いやこれはいい時間に点が取れましたよね、はい、これで主導権を握れますし自分たちのサッカーがしやすくなりますよね。大きな1点になりましたよね。そうですね。奥井、松田から浮き球のパース、抜けてくる、クロス上げる、メダル。いや北澤さん、これはいいセーブでしたね。難しいボールでしたけどもね、いやよく止めましたよね。高橋、ミドルシュートを打ってきました。椿、抜けてくる、カウンターですよ。エジガルジュニオ、さあクリスティアーノ、中心ファウルを取りました。危ない状況でしたからね、あのまま打たれるのを避けたという形でしょう。注意に終わります。これはいい位置です。直接狙える距離ではないでしょうか。ファッ、取らないですか、レフリー。椿、上がっていく左サイド。長崎はロングカウンターを得意としているんですが、改めてこの戦術ちょっと解説いただけますか。後ろでしっかりブロックを作ってボールを奪ったら素早く相手の裏を狙うんですよね、はい、手数をかけずにゴールを奪うのが特徴ですよね。なるほど、前線の選手のスピードを生かすことになると思うんですが、そうなりますとこのプレーのスタートのタイミングが大事になりますよね。一本のパスで勝負が決まりますからね、はい、そのあたりディフェンスとの駆け引きだったり選手のスイッチの入れ方も見逃せないですよね。なるほど、加藤、組み立て直します。ラウド、さあカウンターを仕掛けます。カットに行きます。小林、これは積極的なチェック。いや展開早くなってましたね。サイドを使います。増山、ボールがこぼれる、この位置で受ける、払い、鈴木から大きく縦、ここはすぐ奪い返します。高橋、小林、エジガルジュニオ、さあここでカウンター、インターセプトを狙う、小林奪い返します。さあ一気にカウンター、自分で行くスペースへ、チャンス、シュート、触った、いやこれはナイスセーブ。キーパーよく止めましたよね。素晴らしいですね。長崎、なんとか今のシーンしのぎましたね。いい攻撃をしていても相手チームは奪ってからのシュートまでの速さを持ってますからね、常にリスクマネジメントを頭に入れといた方がいいですよね。長崎はここクリアで難を逃れます。沢田、スペースを使う、抜けてくる、旗が上がっています。オフサイドです。長崎としてはここに来て無理はしないでしょうね。前半もうすぐ終わりますからね。クロスはディフレクション、コーナーキックになります。守備陣クリアの対応です。
シュート。危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。スペースを狙うエディガルジュニオ。さあ来たか、クリスティアーノ。うわ、取らないですね。さあカウンタースピードを上げたいところ。またファールか。イエローカードです。と呼んでいた。そして今前半終了の笛が吹かれました。45分間戦って1対0。北澤さん、前半の印象いかがだったでしょうか。ジェフとしては持たされて中盤でカットされてやられてるっていう印象ありますよね。ビパーレン長崎対ジェフユナイテッド千葉。長崎が1点先制して前半を折り返します。Substitution in progress. さあ後半スタートです。長崎 1-0 リードです。松田、裏を狙っていきます。お、これいいですよ。どうだ、クロス。今ず危ないシーンでしたが、ここはクリアの対応。松田、チャレンジしたところ、これはファウルではありません。澤田、裏を狙う、絶好の位置。相手の方が数的優位という状況でしたが、ディフェンス見事でしたね。これはディフェンスのファインプレーでしたよね。数的に不利な状況でしたからね。見事でしたよね。加藤、高橋、新井、小林、高橋、体を張ります。ここでファウルがありました。流れを止めます。風間、裏へ届くか。もうこれいいでしょ。中折り返した。加藤から前線へ。エチカルジュニオ、エチカルジュニオから右サイド抜けてくる。シュート、惜しい。ジェフ、カウンターを仕掛けていきます。ボールがつながる。どうだ、長崎がここでファウルを取られます。
レフリーの注意が入ります。いやこれ注意でよかったですよね。すでに今日イエローもらってますからね。ここまでご覧になっていかがですか北澤さん。まあここで失点はしたくないですからね。相手にしっかり対応してミスが出ないように気をつけたい状況ですよね。長崎ここで1回目のメンバーチェンジです。Substitution on the field. Number 19. Number 6. Number 8. Coming on the field. Kato. Number 24. ここはいいプレスで奪います。Number 17. これはなかなかこじ開けられない。Number 28. スルーパスを狙う。このパスが抜ける。このボールをカットします。椿、高橋、いい守備で奪う。このボール奪いに行きます。スローインをカット、これは読んでいました。新井、このセカンドボールは、さあクリスティアーノ、これを読んでいた。さあカウンターのチャンスになります。松田、長崎はまだメンバーチェンジの枠を残している状況です。小屋、ジェフとしてはまだ時間ありますからね。形は作れているのでなんとか1点こじ開けたいですよね。早いですねプレスが。ジェフとしてはいい攻撃だったんですけどもね、焦りもありましたかね。もう一度丁寧につないで1点取りに行きたいですよね。高橋、松田、小林、鈴木、奪いに行きます。これは合いません。ジャップしたいですよ。ここはここは繋がりません。エジガルジュニオ、長崎カウンターを仕掛けます。これはいいディフェンス。ここはディフェンスの対応。千葉はメンバーチェンジがあるようです。 Substitutions taking place.インターセプト、ディフェンス良かったですよね。攻撃も良かったんですけどうまく止めましたよね。レフリー笛は吹きません。残り時間少ないですからね、冷静に対応してしっかり試合を終わらせたいですよね。スピード上がってきますよ。クリスティアーノ、ここかわす。さあキーパーと勝負。いや、追加点、長崎。これがダメ押しゴールになるのか。これは見事なカウンターが決まりました。北澤さん、どうご覧になりますか。得意なカウンターが決まりましたよね。やっぱり普段から選手同士でイメージの交流ができてるんですね。見事な展開でしたよね。エジガルジュニオ、今日2点目です。
さあ長崎、これはもうダメ押しゴールと言っていいのではないでしょうか。もう時間はありません。これで2点差ですからね。シュート、いやうまく飛び出してシュートまで持っていったんですが、これは決まりません。足元ではなくて、やはりこう少しスペースに出していくボールがね、非常に効果的ですよね。アディショナルタイムは3分という表示です。奪います。高橋、椿、主審時計を見ながら長いホイッスル。2対0、長崎見事勝利を収めました。エディガルジュニア、このゲームのマンオブザマッチはこの人になるでしょう。見事な活躍でした。さて北澤さん、試合を振り返って一言お願いします。長崎としてはしっかりと点差をつけて勝利をものにできたわけですから、監督も納得のいく試合内容だったと思いますよ。今日の結果をうまく次につなげていきたいですね。はい、ありがとうございます。そろそろお別れの時間となります。解説は北澤剛さんでお送りいたしました。北澤さん、本日ありがとうございました。ありがとうございました。長崎が2対0で試合を終えています。And a quick reminder today to please take all lid out bins located by the entrance gates. Thank you very much for your cooperation.
この時間は大宮アルディージャ対ビファーレン長崎、こちらの一戦をお楽しみいただきます。本日のゲームはeフットボールスタジアムで行われます。今日の天気ですが晴れです。今夜のゲーム好条件の中行われます。このゲームの解説は元日本代表ミッドフィルダー北澤豪さんです。北澤さん、どうぞよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。シュート、いやー、先制、アルディージャ。立ち上がりから早速ゲームが動きます。いや、いきなりですよ。今のは北澤さん、うまく相手のチェックを外して随分いい位置でボール受けましたね。ボックス内でうまくフリーになりましたよね。パスを受けるタイミングも良かったですし、フィニッシュまで綺麗に決まりましたよね。さあ、大宮この時間に先制に成功です。いや、これはいい時間に点が取れましたよね、はい、これで主導権を握れますし、自分たちのサッカーがしやすくなりますよね。大きな1点になりましたよね。そうですね。大山から左へ、組み立てながら攻め上がっていく。他には高い位置から積極的にアプローチいってますよね。赤股、大山へ、小島へ、茂木、中に戻す。ここはつながりません。クワンマ、長崎、カウンターを仕掛けていきます。村上、おっと、これはミスになる。裏を狙っていきます。チャンス、シュート、決まった、追いついた、長崎。いや、これは北澤さん、いや、素晴らしいですよね。流れを相手に渡さないという気持ちが出ましたね。得意としているカウンターでのゴール、素晴らしい崩しでしたね。得意なカウンターが決まりましたよね。やっぱり普段から選手同士でイメージの共有ができてるんでしょうね。見事な展開でしたよね。これで今日のゲーム面白くなってきました。いや、この短い時間でよく取り返しましたよね、はい、このまま流れに乗って一気に逆転したいですよね。奪います。さあ、ここでカウンター。さあ、つながるか。徳田、笠原のセーブ。いや、よく止めましたよね。いい反応でしたよね。ファインセーブですよね。大宮、今のカウンターは危なかったですよね。こんなチームが相手の時は、攻めている時こそ危険なエリアをケアすることが必要ですよね。ただ攻撃をやりきってしまうクオリティはさらに求められるでしょうね。ここはディフェンスの対応。さあ、ワンツーから中央、頭だ、勝ち越し、長崎、試合をひっくり返します。アーティスティックなクロスが頭に届いた。シュートもクロスも見事でしたよね。タイミング完璧でした。 After 17 minutes is number 9。さあ、長崎1点をリードしてリスタート。
いや止まらないですよねこの勢い。さっきのゴールをきっかけにチームとしての連携が出てきた感じですよね。はい、さあカウンターを仕掛けます。笠原のセーブ、こぼれた、パッと ボールがつながる、ジョクラ、今のはよく当てましたよね。読みの良さと思い切りですよね。素晴らしいですよね。長崎は2本目のコーナーキック、ここは大きくクリア、ピンチを出します。スローインをカットします。大山、村上、長崎はロングカウンターを得意としているんですが、改めてこの戦術ちょっと解説いただけますか。後ろでしっかりブロックを作ってボールを奪ったら素早く相手の裏を狙うんですよね、はい、手数をかけずにゴール、シュート、決まった、追加点、長崎連続ゴール、一気に畳みかけます。リターンを受けての素晴らしいゴール。そうですね、まあ、このワンツー出してと受けての関係性素晴らしかったですよね。トクラ今日2点目です。さあ長崎これで2点差、リードを広げます。チームに勢いが出てきましたよね、はい、自分たちのペースがつかめた感じですかね、うん、やはり流れをつかめるといいプレーも出ますし、この連続ゴールにつながったんでしょうね。茂木、岡庭、かけるか、来た、チャンスだ、折り返します、これはクリア、中心ファウルを取りました。いやー、かなりいい位置まで持ってかれましたからね、やむを得ない選択だったんでしょうね。注意に終わります。キーパーにとっては嫌な位置でしょう。ここで1点返しておきたいところです。速いボールで直接狙ってきましたがゴールにはなりません。裏のスペースを狙う、これは合いません。キーパーから前線へ、さあ一気にカウンター、このボールをカットします。カウンターですよ。スペースへ、絶好の位置、チャンス来た、シュート、ゲット、アルディージャ、さあこのゴールであと1点というところまで来ました。これは見事なカウンターが決まりました。北澤さん、どうご覧になりますか。いや、迷いのないカウンターでしたよね。奪ってからの展開も早かったですし、ちょっと相手がついてこれなかった感じですかね。見事でした。
さあ大宮、これで相手を射程圏内に捉えたでしょう。ちょっとこれ分からなくなってきましたよね、はい、このままの勢いでもう1点ってこともあるかもしれないですよね。袴田、大山へ、富山、41分が経過、前半です。この辺は人に対して厳しくいってますよね。カウンターですよ。インターセプトを狙う大山、長いボールを入れます。いい守備です。このボールに触ります。他には、奪いに行きます。おっとこぼれ球、ここはつながりません。前半終了です。非常に動きがあるファーストハーフでした。いやー北澤さん、お互いに点を取り合うという前半から息のつかせない展開となりましたね。いや素晴らしい前半でしたね。お互いに特徴を出し合った前半だと思いますね。長崎としてはこの調子で引き離しを図ってくるでしょうね。大宮アルディーザ対リパーレン長崎、長崎が3対2でリード、前半を折り返します。後半スタート、このボールをカットします。流れを止めます。アンジェロッティ、スピード上がってきますよ。ここはいいプレスで奪います。桑崎、あーこれファー取らないですか、レフリー。うわ展開早くなってきましたね。大山、大山サイドを使う、これは合いません。大山、アンジェロッティ、あ詰めてますよ。モテギ、柔らかいパス、これは奪い返します。響きから大きく前へ、澤田、澤田からのスルーパスは通りませんでした。アンジェロッティ裏のスペースを狙う、長崎先ほどのカウンターよく止めましたね。ちょっと焦るシーンだったと思いますけどもね、冷静な対応で素晴らしかったですよね。小島、大山へ、沢田、ここは競り勝ちます。モテギ、村上対応します。中途までいけるか、トクラ、大山。The attendance for this match was 72,306. ファンマ、来た、かわす。ゴール前ちょっと混戦状態でしたからね。おっと、澤田からのトクラのシュート、いやこれはクロスバーよりわずかに上、いやいいシュートだったんですけどもね、ちょっと枠を捉えきれなかったですよね。長崎はこれが最初の選手交代となります。サブスティチューションインプログレス、
トプラ、この選手に対して北澤さん、先ほどからプレスが厳しいですね。そうですね、しかも相手は守備ブロックを組んで受け渡していくマークの仕方をしているんですよね。これだとどこにいてもマークをされてしまいますよね。まあ対策としてはゾーンの間に入り込むことで相手のブロックの境目を混乱させるのが効果的になってきますよね。あとはスタミナ消耗が激しいですけども、頻繁に受け渡しをするために動き回ることが大事になってきますよね。村上、さあフワンバ、ここは対応します。アンジェロッティ、ここは奪います。ここからですね、空いてますからね、縦行きたいところですよね。ここは繋がりません。小島、さあ左サイドへ、泉沢、もう一つ前に行きたい。大宮としてはいい攻撃だったんですけどもね、焦りもありましたがね、もう一度丁寧につないで1点取りに行きたいですよね。グレイソン、左サイド上がっていきます。富山、スルーパス、つながります。抜けてくる、どうだ、シュート、大宮同点のチャンスでしたが、これはゴールならず。これはチームにとって非常に大きなセーブになりましたよね。決まっていれば同点でしたからね。今のはなんとかカウンターを回避したというシーンでしたね。そうですね、今のカウンターを食らいましたけども、攻めている時こそ相手はカウンターの準備をしていると思った方がいいですよね。まあ、そういう意味では嫌な時間帯や局面でボールを失わないことが大切ですよね。ナンバー7、ナンバー15、ここはショート、Coming on the field、ナンバー14、中央、抜ければチャンス。大宮としてはまだ時間ありますからね、形は作れているので、なんとか1点差し上げたいですよね。スルーパスを出す、おっといいボールでしょ、これ仕掛けるか、中への折り返し、必死のクリアですよね。いい攻撃の形は作れてますよね。このまま終わるわけにもいかないですからね。抜けてくる、シュート、来た、長崎、決定的なゴールになるのか。美しいカウンターからのフィニッシュでした。そうですね、得意の形ですよね。チームのストロングポイントを発揮したいいカウンターでしたよね。これは選手も狙い通りでしょうね。Number 27、トクラ、今日3点目。長崎が最後の交代枠を使います。Substitutions taking place。 さあ長崎、これはもうダメ押しゴールと言っていいのではないでしょうか。もう時間はありません。これで2点差ですからね、はい、もう時間もないですから、これが試合を決定づける点になるかもしれませんよね。そうですね、袴田、いいプレッシャーです。フリーで受けた、シュート、うわ、いやー、ボールを奪ってしっかりフィニッシュまで持ち込んでいきました。前線からのプレッシャーが効いてましたよね。決定的なチャンスだっただけに、ここは決めておきたかったと思いますけどもね。
さあアディショナルタイムは2分。赤又、ここで終了を告げる長い笛。4対2、長崎結果として見事逆転で勝利を収めました。徳良、今日はハットトリックの大活躍、最高のパフォーマンスを見せてくれたこの選手。北澤さん、見事な逆転勝利という結果で試合が終わりました。強さ本当にこう見せてくれましたね。なるほど、長崎としては自分たちのサッカーがやっぱりしっかりとできたってことですよね。はい、ありがとうございます。さあ皆様、お別れの時間となります。本日の試合解説には北澤剛さんをお招きしてお送りいたしました。北澤さん、ありがとうございました。ありがとうございました。長崎が逆転で試合をものにしています。